はい、ガレージイーソです。これ、なんだかわかります？なかなかプロでもわかんないと思いますよ。これ、エアコンコンプレッサーのコントロールバルブです。プジョーシュトロエンのコンプレッサーってちょっと特殊で、通常マグネチックラッチっていう部品を使ってエアコンスイッチをオンにするんですけど、これは電気的なものでコントロールしてるんですよ。これが壊れると、急に効かなくなったり、また効いたりの繰り返すんですね。そういう症状あることは、一度ご相談ください。ガレージイーソでした。